県出身で現在ポーランドに暮らす東優子さんの婚約者は、小西の市街に入りたかったです。今月上旬から自宅で受け入れています、Thank you.
ました。
この新幹線17両編成ですが16両が脱線しています。上空から中継です。宮城県白石市にある東北自動車道の上空です。こちら2時間ほど前から道路の亀裂を埋める作業を続いております。急ピッチで作業は進められているようには見受けられますが、この区間は高速道路の東北自動車道、そして国道4号線が並行して走る区間となります。少し離れた国道4号線を見てみますと、早い段階での回復が望まれます。宮城県警によりますと、上空道の白石インターチェンジから福島の国産エリアの間の上下10カ所以上で路面がひび割れたりしているということです。ひび割れは最大で長さ100メートル、幅50センチ、深さ1メートルあります。このため白石インターチェンジから福島の郡ジャンクションの間の上下で通行止めが続いています。また常磐自動車道でも言われが確認されたため通行止めになっています。今この常磐道路に通行止め解除には待っていただくということです。福島県では自宅の2階の窓から転落したとみられる60代の男性が死亡しました。震度6強が、この家には10年以上前から人は住んでいないということで、怪我人もいなかったということなんですが、落ちた屋根は駐車場まで崩れて車の上にもかかっているような状況です。また国見町では建物の被害のほかに水道管からの漏水が相次いで確認されているということで、今後全域で断水する見通しです。町が復旧を急いでいます。仙台城跡では石垣が崩れたり、伊達政宗の騎馬像が傾いたりするなどの被害が出ています。中継です。JR 仙台駅からおよそ2キロの場所にある仙台城跡では、仙台のシンボルでもあるこちら伊達政宗公の騎馬像が画面向かって左側に傾く被害が確認されています。そして馬の蹄のあたりにひびが入っているため、この場所での修理は難しく、一度撤去して別の場所での修復作業も検討されているということです。仙台市は余震で騎馬像が倒れないようこれから補強作業も進めていくということです。またこの周辺では石垣が崩れる被害も確認されています。高さ5メートルほどに積まれた巨大な石垣は幅15メートルにわたり崩れ、道路に散乱しています。このため周辺の市道は現在も通行止めになっています。そして仙台城跡に創建された五穀神社の宮司さんにお話を伺ったところ、11年前の東日本大震災では石垣が崩れる被害があったものの、この騎馬像が傾く被害は確認されなかったと驚いた様子で話していました。福島県と宮城県では今も合わせて4600件ほどが停電しています。一部の地域では携帯